はい、私たちが今後この水道水に対してババ見て。放射能の方っていうのはとにかく継続して食べるそういった継続的に取らないということが拍手。あら、私じゃあ嫌なの？ババならいいの？拍手。ダメなの？ババ面白いの。拍手。なんで私じゃダメなの？お伝えしていますように東京都はい。